臣です。今回私から大切なお知らせがございます。それは新型ノア牧師1月13日に発表されます。はい、というところで今回新型ノア牧師の魅力を皆様にお伝えすべく、ここ福岡トイメット大牟田店でクイズ大会を開催いたします。そして今回このクイズ大会に参加する大牟田店営業スタッフを紹介いたします。まず一人目、大牟田店のエース森さんです。大牟田店の森です。よろしくお願いします。二人目、大牟田店の若大将丸山さんです。おはようございます。若大将こと丸山です。お願いします。そして最後三人目、大牟田店期待のホープ原田君です。どうも原田です。どうぞよろしくお願いいたします。はい、それではクイズ大会を開催いたします。全部で4問用意しております。早速第1問、新型ノアボクシーは3つの進化にこだわりました。その3つの進化は何でしょうか。お答えください。ディリンディリディリンディディディンディリディリンディンディリディリンディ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 ンディリディリンディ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 ンディリディリン。森さん、エース森さん早いです。すごい森さん早いです。原田くんもいいペースです。ちょっと若大将頑張ってください。はい、おっと、もう森さんは終わりました。あとは原田くんと丸山さんです。原田君終わりました。丸山さん OK ですか。はい、はい、です。それでは正解を発表いたします。正解は使いやすさ、走りの進化、先進安全装備の進化ということで全員正解です。おめでとうございます。ノアボクシーは便利に快適に安全にかっこよく生まれ変わった、こんなミニマンを待っていたんだ。それでは第2問、新型ノアボクシーのボディカラーは何色あるでしょうか。お答えください。お、もう森さん早いですね。原田君も終わりました。原田さんも終わりました。では全員回答をオープンしてください。正解はノア7色、ボクシー6色で、森さん正解です。イエーイ、おめでとうございます。逆です、マリオさん逆です。2色違うね。そうです、一緒じゃないです。原田君、第3問、新型ノアボクシーの燃費をお答えください。ガソリンとハイブリッドでお願いします。お、丸山さん、原田くんも早いです。やっぱ森さんが一番ですね。お、原田くん悩んでます。原田くん悩んでます。丸さん OK ですか。はい、自信あります。はい、自信あるということで、それでは皆さん回答オープンしてください。ガソリン15キロ、ハイブリッド 23.6 キロで、森さん正解です。あ、またやっぱエース森さん、エース森さん、さすがです。ここはまたちょっと二人で頑張ってくださいね。さすが、やっぱ。じゃあ次最終問題になりますんで行ってみよう。それでは最終問題4問目です。新型ノアボクシーにはトヨタ初の新装備がついています。それは一体何個ついてるでしょうか。お答えください。
おお、皆さん悩んでます。水装備今頭の中で見つけてます。丸さん首をうなずきながら数えております。とやっぱ最初に筆が動いたのは森さん。やっぱ早いですね。さすが森さん。おお、ほっと。皆さん回答終わりました。じゃあ回答オープン。正解は6個です。6個大正解です。マジ15は多いっしょ。多い多いっしょ。それ森さん目線の魅力でしょそれ。えぇ、あ、新機能か。新機能ですよ。そう、トヨタ初の新型ノアボクシーの新装備6個と森さんが知っている新型ノアボクシーの魅力15個を知りたい方はぜひ大牟田店に遊びに来てください。待ってます。来てください。待ってます。待ってます。